どうもこんにちは、加藤直樹です。今日は寒いですね。見ての通りの雪なので焚き火をやってます。一緒に温まってっていただけますか？ここはガントレックスといって、僕が54歳で陸上自衛隊を定年退官してから退職金の一部を使って設営したエアガン射場です。無人で運営してますので、ノウハウとかどういうふうにやってるかとか、そういった体験をあなたとシェアできたらすごく素敵なことかなと思ってチャンネルを始めてみました。いろいろアップしていきますので、よろしければ高評価、チャンネル登録をして次の動画をお待ちください。それではまた。